真撮って。今ね、録画してる。どうする？危険よこれ。すぐ逃げる。家に帰る。いいよね。うん。あんなそばにあんなの入れられたらどうってしょうがない。うわ停電してるし。すごいゴミが。停電してるもん。だうん。って信号止まっついてないもん。すごいゴミが舞い上がってるよ。こっち来る。やばい。早くしろ。近づいてきた。こっち来てるでしょ。来てるね。結構距離が全然縮まらなくなってる。なんかこっちに向かってきてる。向かってきてるよね。うん。俺ちょっとこっちわざと逃げて周り来るようにして逃げるから。向こう向かうふうに向かない。なんか同じ距離保ってない。いや、だいぶ離れてきたよ。うん。離れてきてね、竜巻もちょっと分散